んにちは、せいかです。今日は2024年1月23日の火曜日です。皆さん、先週はどんな1週間でしたか？私はですね、先週は久しぶりに証明写真を撮りました。証明写真というのはパスポートとか ID などに使う写真のことですね。私は時々韓国語の試験とか英語の試験を受けるんですけど、その時に証明写真が必要なんですよ。で、今まで使っていた写真が少し古くなってしまったので、新しく撮り直すことにしました。今まで証明写真を撮る時は、駅の近くなどにある証明写真のボックスのような機械で撮っていたんですね。日本人はボックスで撮る人が多いんじゃないかなと思います。パスポートとか就職活動の時の写真とかは写真スタジオに行って撮る人が多いんですけど、資格試験とかアルバイトの履歴書などに使う写真はボックスで簡単に撮るイメージですね。ちょっと私のイメージが古いかもしれないんですけど、私が学生の時とかはそうでした。まあとにかく今回もちょっとめんどくさいなとか思いながらボックスで撮ろうと思ったんですけど、なんか新しい方法があるかもしれないなと思って、なんとなくインターネットで調べてみたんですよ。そしたら新しい方法がありました。はい、今の時代はですね、スマホで写真を撮って、それを証明写真専用のサイトでちょっと調節して、コンビニでプリントをすることができます。あまりにも便利で、本当にびっくりしましたね。値段も証明写真のボックスで撮ると、600円から900円ぐらいなんですけど、コンビニプリントだと200円でできました。写真もですね、家で撮ることができたので、本当に楽で良かったです。こんなに簡単なら、これから毎年証明写真を撮ろうかなと思っているぐらいですね。はい。日本に住んでいる方で証明写真が必要になった方がいらっしゃったら、ぜひ使ってみてください。コンビニ証明写真と調べるとサイトが出てくると思います。はい、便利なサービスができていてびっくりしたという話でした。また便利なサービスなどを見つけたらラジオで紹介しようと思います。はい、そして今日のラジオはですね、成人式についてお話をしようと思います。皆さん、成人式を知っていますか？成人式は成人になった人をお祝いするイベントです。毎年1月の第2月曜日が成人の日で休みなんです。第2月曜日というのは2回目の月曜日のことですね。なのでその成人の日の近くで成人式が行われます。今年は1月の8日でしたね。1月の8日は月曜日なので、成人式に関係ない人は8日が休みになって、土曜日から3連休になるんですね。なので、日本人はですね、12月の終わりから1月の初めまで、年末年始の長い休みがあって、その後ちょっと会社に行って、1月の2週目は土曜日、日曜日、月曜日と、3連休になります。はい。考えてみたら1月は休みがたくさんありますね。はい。で、成人式に参加する20歳になった人は自分が住んでいる地域の式に参加します。その地域によって日程は違うんですよね。日曜日に式をする地域もあれば、月曜日に式をする地域もあります。はい。そしてこの成人式に参加するとき、男の人は
スーツ、女の人は振袖という着物を着ます。これがですね、思ったよりも大変なんですよ。男の人の場合はスーツなので、もともとスーツを持っている人は特に準備することはありません。たまにスーツじゃなくて袴という着物を着る人もいるんですけど、2万から5万円ぐらいで借りることができるそうです。ただスーツにしたらそんなにお金がかからないということですね。ただですね、女の人の場合は振袖という着物を基本的にはみんな着ます。そしてもし振袖を買うのであれば40万円以上、そしてレンタルするなら20万円以上かかることが一般的です。基本的に今はほとんどの人が振袖をレンタルするんですけど、私の母の時代は買ってもらう人も多かったようです。そしておばあちゃんの時代はみんな買ってもらっていたそうですね。なので最近のトレンドがですね、お母さんとかおばあちゃんの振袖を今風にアレンジして着ることだそうです。それをママ振りリメイクというそうなんですよ。私の時にはあんまりなかったんですけど、最近は多くてそんな言葉もできたみたいですね。はい。でもそうですね、お母さんの振り袖をアレンジしてきたらお母さんも嬉しいだろうし、お金もレンタルするよりも安く抑えることができるし、他の友達と振り袖が被ることもないし、いいことがたくさんあるなぁと思いました。いいトレンドですね。はい。そして振り袖を準備したら次に美容院を予約します。振り袖はですね、自分で着るのはとっても難しいので、ほとんどの人が着付けを頼みます。着付けというのは振り袖を着せることですね。日本には着付け師さんという人がいます。着物を着せるプロの人たちですね。ちなみに私の母も着付け師です。成人式の日は大きな会場に着付け師さんが集められて、そこに朝からたくさん成人式に参加する人が集まって着物を着せてもらいます。朝の5時とか6時ぐらいから始まるんですよ。私も成人式に参加した時は早起きして大きい会場に行きましたね。はい。そして着付けの他にしなければならないことがヘアメイクです。着物を着る時は基本的に髪の毛をアップスタイルにするんですけど、それも自分だとやっぱり難しいので美容院に頼むことが多いです。その時にメイクも一緒に頼む人もたくさんいます。成人式の日は特別なので、ほとんどの美容院が朝早くから成人式のために空いているんですよね。ただ美容院もですね、早いうちから予約していないと埋まってしまうんです。なので私も成人式の半年前ぐらいには予約していたと思います。このように振り袖にプラスして着付けとヘアメイクを頼むんですけど、それがだいたい2万円ぐらいですね。成人式って本当にお金がかかりますよね。ただまあいい思い出になるんですよ。はい。そして日本にはこのようなものを全部セットにして売っている会社がたくさんあります。何かというと、振り袖のレンタルと当日の着付けと美容院代などがセットになっているんです。全部別々に予約するとめんどくさいので、一気に頼む人が多いと思います。私もそうしましたね。そしてそれにプラスして成人式の前に振り袖を着て写真館で写真を撮るプランをつけたり、
卒業式の時にも借りられるプランをつけたりすることもできます。日本の大学生って女の子はですね、卒業式の時に袴という着物を着るんですよ。なのでその時も借りなければならないから、成人式の時のプランに一緒につけてしまうという人もいますね。私はですね、写真を撮るプランだけつけてもらったと思うんですけど、本当に忘れられない思い出ですね。はい、振袖を着てヘアメイクをしてもらって、いろいろなポーズを撮って写真を撮ってアルバムにしてもらいました。なんかモデルみたいな感じでしたね。はい、私の友達もほとんどの人がしていたと思います。それを前撮りと言います。ということで、成人式は思ったよりもずっとお金がかかるイベントなんですけど、一生に一回しかないのでお金をかける人が多いイメージです。今の時代は日常で着物を着る機会が少なくなっているので、成人式のような行事はこれからもなくならないでほしいなと思いますね。はい、ということで今回は成人式について話してみましたが、いかがでしたか？皆さんの国では成人になった時に何かするイベントなどはありますか？ぜひ教えていただけたら嬉しいです。それでは今回も最後まで聞いてくださってありがとうございました。また次のラジオでお会いしましょう。さようなら。